どうもこんにちは。はじめまして、私はスプリアディと申します。アディと呼ばれています。26歳です。インドネシア出身です。趣味は釣りことです。好きな食べ物はうどんです。2020年日本に来ました。埼玉県岩槻区住んでいます。今仕事をやっているは片枠大工です。どうぞよろしくお願いいたします。こんばんは、はじめまして。私の名前はイルワン・プラユディです。ユディを呼ばれています。私の歳は28歳です。インドネシアのロンボクから参りました。私の家族は5人です。両親と1人妹がいます。それから私は妻と1人息子がいます。前の仕事は片枠施工をしました。で、福岡に住んでいました。私の長所は責任感があります。で、荒くくて頑張る人です。私の短所は忘れる人です。でも仕事の時に仕事と日本語が忘れないように自分でメモ帳に書いて勉強して、それはいつも覚えます。日本に行く目的は日本に帰ってからインドネシアで現場を探していて、現場が少ないのでなかなか見つけません。今、両親が働いてませんから、家族のために日本で働きたいです。で、私はまた日本語や日本語の文化、日本人が働き方を学びたいです。どうぞよろしくお願いします。